データサイエンティストの内山です。最近は AI ツールを使う時間としています。新しい機能であったりとか、新しいツールっていうのがどんどん出ているんですけども、業務ではなかなかゆっくり触る時間がないので、そういったものをじっくり触ったりだとか、あとはネットの記事とか動画を見ながらいろんな機能を試す時間にしています。AI 進化がとても早いので勉強しないとついていけない部分が多いんですけども、業務に追われているとなかなか時間をとって勉強する時間がないので、 AI ツールを使う時間にして得た知識を業務にも還元するっていうことをしてみたいなと思ったので、この時間でやっています。はい、実際の業務でも効率化をするであったりとか、アイデア出しであったりとか、後輩の資料のレビューっていったところにも AI を使っているので、普段の自己研鑽のところが生きているかなと思います。